ネルタルデンだよ。ハネムーンじゃないでしょこれ。これそんな美味しいの？なんか、まずそうだけど。いや、白身。お菓子があるじゃん。ああ、メレンゲね。皆さんおはようございます。私は今空港にいます。これからロンドンに向かいます。というのも結婚式があって今ちょうど2日経ったんですけど、実はこれ新婚旅行ではなくて、少し仕事で彼と一緒にロンドンに行ってきます。ただいまロンドンに着きました。最近すごいですね。もうなんていうんですか、ビジュアルチェックじゃないけど、人がこうチェックしなくても機械でパスポートをかざすだけで通れるんですね。いや、なんかすごい進化してるなと思いました。狭いね。一日じゃね、回りきれないくらいの大きさだよね。絶対これそうだよね。これは毎回20分ぐらい過ごしてるからまだ見切れてない。なるほどね。本当は続くね。でも 2つに分けて。そうか、これだけね、入りきらない。そうだね。当時のやつだとね、すごいことになるよね。あの上まで突き抜けなきゃいけないから。ギャラリー、ガラスのギャラリー、鉄のギャラリー、もう本当に見切れない。
白いすごいスタイリッシュ。右？いや左か。シルバーの画廊がすごい綺麗。ヒストリーミュージアムでしょ？あったよ。はい、今、ナチュラルヒストリーミュージアム、自然史博物館というところに来ています。あの動物の、動物関係の、例えば恐竜の化石だったりするものが掲載されている場所です。好きなんだよね、こういうなんか、ボーンズっていうドラマでなんか、そう、解剖とか。なんのさ、この目の横のこのエラが張ってるのはなんでだろうね。謎すぎるね。だって耳の位置、あの頬骨の奥に何かスペースがある感じだよね、これ。酔っ払ってさ、なんかあの埼玉とかにいるなんかわかる、競馬好きのおじいちゃんこんな顔してるよね。まあね、左行こう。あ、食べ過ぎた、ちょっと待った。おお、チャイナタウン。チャイナタウン。いいね。すごい。すごい。チャイナタウンでフィッシュンチップ食べたいかも。どうだろう。すごい。
赤ちょうちん。綺麗。でかいパンダがいるよ。見て、Japanese Super Diner。なんだろう。でもとんかつのトーストがしか。いい匂い。クレープ。で、あとはバブルっていうのは。広い。まあ暗すぎて見えないけど。乾杯。はい。今フィッシュ&チップスを食べにお店に来ています。さっきなんかレギュラーじゃなくてラージを頼んだんですけど、なんかラージサイズがないみたいで、レギュラーサイズを頼んで2人でシェアすることにしました。おい、チップ&フィッシュって言いそうになった。フィッシュ&チップスが来ました。うまそう。イエス。え、ポテトにかける？どこでもいいよ。なんでも大丈夫。半分にするね。一回。大きな部分取っていいよ。俺こっちいい。両方一緒だけどね。いいね。ご視聴ありがとうございます。この動画が良かったらいいねボタン、チャンネル登録お願いします。